皆さんこんにちは、あずさです。今回はいろんなアートに合わせやすいサブアートを紹介していきます。持ち込みデザインなので、お客様がメインアートは決まってるんだけどサブアートがちょっと決まってないっていう方が結構いらっしゃって、そういう時に私がお客様に提案するサブアートを今回紹介していきたいと思います。ではどうぞ。今回はこちらのサンプルにも使われているサブアートを紹介していきたいと思います。割とオールシーズン使えるものなので、よかったら参考にしてみてください。ではカラーの紹介をしていきます。ではまずこちらを作っていきます。使用するのはベトロの328番とベトロのエフェクトパウダーで、カラーはブルーです。でこちら何に使っているかというと、メインアートの土台とこちらのワンカラーの部分にちょっと奥行きを出すために使っています。あとこちらのシールの下もこのエフェクトパウダーと328番を使っています。開けてみるとこんな感じです。この中身だけ見るとちょっと紫強いんじゃないかなと思うんですけど、実際に塗布してみると赤紫っぽいカラーです。でこちらエフェクトパウダー、このエフェクトパウダーはブルーなんですが、ちょっと紫っぽいピンクっぽくも見えるので、こちらのエフェクトパウダーを使っています。では奥行きのあるワンカラーを作っていきます。こちらはどのカラーを使っていただいてもちょっと複雑に見えて、サブアートにもとても使いやすいのでぜひ試してみてください。使用する筆はこちらベラフォーマのアンギュラー筆です。では328番を一度塗りしていきます。一度塗りできました。こちらで硬化していきます。硬化できましたので、こちらエフェクトパウダーのブルーをのせていきます。筆に少し取ってペタペタペタとつけていきます。でちょっとこすりつけながら細かくします。ではこちらの上にこのまんま先ほども使用した329番を薄く塗布していきます。完全にエフェクトパウダーが消えないように塗布してください。はい、いかがでしょうか。エフェクトパウダーを真ん中に挟むだけで少しキラキラとした奥行き感が出てくれます。ではこちらで硬化していきます。この328番は春夏とても使いやすい赤みのあるカラーです。次はこちらのサブアートを作っていきます。使用するのはベラネイルの28番とベトロのノンワイプトップとフェザートップです。まずベラネイルの28番を一度塗りしていきます。このように中に入っている白い粒子を筆で誘導しながら塗布していきます。ではまんべんなく誘導して塗布できたら硬化していきます。では硬化できましたので、こちらの上にベトロのフェザートップをかけていきます。横から見るとわかるんですが、ちょっとポコポコしてるので、お客様の爪に施術するときはフェザートップの前にエンネでコーティングして段差をなくしてからフェザートップを塗布します。今回はチップなのでコーティングはせずにフェザートップで仕上げていきます。ではこちらで硬化していきます。硬化しているうちにこちらベトロのノンワイプトップをパレットに取っていきます。硬化できましたので根元の部分にミラーネイルを作っていきます。使用するのはベラフォーマのスーパーライナーです。この状態でしっかり立体感を作っていきます。こちらで30秒硬化していきます。硬化できましたので、こちらライトゴールドのミラーをこすっていきます。はい、いかがでしょうか。このようになります。ではミラーをこすり終わったので、周りについている余分なミラーをこういう目の細かいブラシで落としていきます。このミラーをこすった場所だけに先ほども使用したノンワイプトップを筆に取って、こちらも少しずつコーティングしていきます。
こちらで完全硬化させていきます。完全硬化できましたので、こちらのソークアウェイで拭き取っていきます。ではこちら拭き取りました。周りについている余分なミラーが取れて、ボコボコっとしたところだけにミラーがついています。こちらのサブアートはこういう繊細なフラワーアートにも合わせやすいのと、季節問わないのですごくおすすめです。次はこちらのサブアートを作っていきます。こちらサンプルだとクリアなんですが、このように259番と261番とエフェクトパウダーを組み合わせることによって、ちょっと新しいニュアンスっぽいうねうねができるので、こちらを紹介していきます。まずベトロの259番を筆に取りまして、片側からカラーをのせていきます。で全体に薄く伸ばしていきます。次は先端の方にだけ259番を取ります。で片側にのせていきます。で少し縦グラデーションのように色を重ねていきます。でこちらで一度硬化していきます。次はこちらのエフェクトパウダーをのせていきます。こちらも先ほどと同じでブルーのエフェクトパウダーです。はい、これぐらいですね、塗布できました。ではこの上に先ほどと同じように259番を先端に取りまして、全体的に薄くのせていきます。ではこちらで硬化していきます。硬化できましたので、次は256番をこちらの濃い方からのせていきます。この259番と261番を組み合わせることによって、少し深みのあるクリアレッドになります。はい、ではこちらで硬化していきます。硬化できましたので、こちらのエクステンションクリアでうねうねを作っていきます。エクステンションクリア1をこの伸びた状態で乗せていきます。で一度硬化します。こちらも伸びた状態から先ほどの途切れた部分に乗せていきます。こちらで完成です。本当はこのうねうねのミラーをする前に、一度ノンワイプトップやエンネなどでしっかりコーティングして、その後にエクステンションクリアでうねうねを作って、最後拭き取りで完成なんですが、ちょっとノンワイプトップ塗るの忘れちゃったので、こちらで完成です。上にミラーも重ねていないので、一度うねうね作る前にコーティングすることで、この立体感を消さずにうねうねをすることができます。これもアートに合わせて色味を変化させたりすると使いやすいかなと思います。色の濃さもこのネイルにトーンを合わせてちょっと薄くしてます。今回はちょっと動画なので少し濃いめに作ってます。こっちから見ると濃いんですけど、こっちから見ると薄くなってます。この角度を見た時に濃さが変わったりとかするのが可愛いかなと思います。この下のエフェクトパウダーの輝きも、薄いところと濃いところでは見え方が違うので、面白さもあっておすすめです。では次はこちらのサブアートを作っていきます。こちら266番ですね。べっ甲などによく使われるカラーなんですが、サブアートであまり使っているのを見ないので、今回こちらも選びました。ちょっともうなくなりそうなんですけどこちらを使っていきます。ではこちら一度塗りしていきます。ちょっと深みのある黄色っぽいカラーですね。こちらで一度硬化していきます。硬化できましたので、こういうオーロラフィルムを上に貼り付けていきます。ではオーロラフィルムを貼り終えましたので、先ほども使った260番を薄く塗布していきます。これぐらいですね。こちらで硬化していきます。では硬化できましたので、こちらマットトップを塗っていきます。先ほどはフェザートップを使ったんですが、今回はちょっとガラスっぽくしたいので、マットトップを使っていきます。
はい、こちら塗布できましたので硬化していきます。硬化できましたのでソークアウェイをつけたコットンで拭き取っていきます。色味はこんな感じです。このように上からチェーンをつけてあげるだけでもかなりおしゃれになるので、こちらもおすすめです。べっこうネイルのサブアートでも使えるカラーです。いろんな色で試していただけると可愛くできると思います。次はこちらのフレンチを作っていきます。これちょっと動画だと分かりづらいんですが、975番のマットホワイトで最後仕上げてます。なのでこの質感がちょっと珍しいかなと思います。下の部分はツルツルなんですが、この975のところだけちょっとザラザラして、上に違う素材がついているのかなと思わせるようなフレンチです。よく買う靴屋さんでこういうパンプスが売っていて、ちょっと作ってみようかなと思って作ってみました。今回使用したのはこちらのベトロの130番、ビリヤードグリーンなんですが、色味はこんな感じですね。ちょっとブルーっぽい緑ですね。なんでこれを選んだかというと、緑の中でもこういう緑ってなんとなく乗せるのに抵抗が個人的にあって、緑のカラーはすごく好きなので、ワンカラーでもちょっとくすみ感のある緑で見つけたのがこの130番です。本当に個人的に好きな色です。では今回こっち使ってないんですけど、なんでこっちを用意したかというと、色味が少し似てて、こっちの方がちょっと緑が強くてテクスチャーが硬いんですよね。でこっちテクスチャーが星2なので、フレンチを作る時に2度塗りしないと色味が出ないんですよね。なのでちょっと時間ない時とか、こっちのテクスチャー固めの442番も綺麗な緑なので、こっちもおすすめです。これはちょっと秋冬とかに使いたいカラーかなと思ったので、今回はビリヤードグリーンの130番を使います。ではまずこちらの130番で片側にフレンチ作っていきます。ではまず形を作った段階で一度硬化します。硬化できました。では色を重ねていきます。ではこちらで硬化していきます。ではこちら硬化できましたので、ベラフォーマの19番でラメラインを入れていきます。なんでシルバーの中でもこの19番を選んだかというと、シルバーの中でも発色がちょっと白っぽく明るく見えるので、こちらを使っています。この130番がちょっとくすみがかかったグリーンなので、このカラーに暗めなシルバーを使ってしまうと全体的に暗くなってしまいますので、ちょっと明るめなシルバーを選んでいます。シルバーも用途によって使い分けられるように何色か持っておくといいかなと思います。こちらで一度硬化していきます。硬化できましたので、一度ノンワイプトップでコーティングします。硬化できました。最後にこちらベトロの975番のマットホワイトを使います。使用する筆はポイント筆です。しっかり筆をパレットになじませて、反対側からこのようにカラーをのせていきます。これポイント筆じゃないと、この綺麗な筆のこの毛束感というか、この筋は綺麗にできないので、ポイント筆でやってあげるといいかなと思います。あとポイント筆で描いてあげる方が早いです。でお客様の施術をするときはしっかり先端も囲ってください。で最後なじませて一度硬化していきます。ではこのグリーンが消えるようにもう一度975番を塗布していきます。でこちらの975番は結構硬化時間かかるので、しっかり硬化してあげてください。こちらで硬化していきます。こんな感じで、あんまり派手なネイルはしたくないけど、ちょっと他の人と被りたくないなっていうお客様には、こういうパンプスっぽいパンプスフレンチおすすめです。この130番、グリーンとかやったことないっていう方にもトライしやすいカラーかなと思います。いきなりちょっと明るめのグリーンってのせづらいと思うので、
これぐらいのトーンからちょっとグリーンを試していただけたら嬉しいなと思います。今回はこれから暑くなる季節におすすめなカラーを厳選して選んだのと、色を変えるだけでオリジナル感が出やすいのを紹介させていただいてます。ここのミラーも濃いミラーに変えてみたり、シルバーに変えてみたりするだけでも雰囲気が変わりますし、こちらもシェルやパーツをつけるだけでももっとおしゃれに見えてくれますので、ぜひ試していただけたら嬉しいです。いかがだったでしょうか。今回紹介したサブアートはオールシーズン使いやすいデザインのものを紹介しました。色を変えるだけで自分のオリジナルアートっぽくもできますので、ぜひ参考にしていただけたら嬉しいです。では今回も最後までご視聴ありがとうございました。バイバイ。